人いるし。場所取りすぎやろお前。いい加減にしろよお前。だけ狭いんやで。こそばい。はい、じゃあおやすみ。おやすみ。どんな寝方しとんねん。っていうかお前ちょっと本当にまっすぐ寝てくれへんかな。俺寝れへんやんけ。マジでどっち頭やろ。そこ頭ね。どっち頭。おやすみ。休みはなんか開けたいか。おやすみ。寝袋着てへんしお前。ちょっと中は暑かった。